そこでどっちを選ぶかっていう問題になるわけなんですが、で時間がありませんから今日はそのねどちらを選ぶかという問題じゃなくて、選んでしまったね、もし憲法の方を選んで その戦争をしたくないという意思を通そうとすれば、そうすればどうすればそういうことができるかというお話をちょっとしたいと思うんですね。それでそれがその老人と学生の未来の話なんですね。でその老人にしても学生さんにしてもですね、あの全てのあれはあの生きてるっていうことは何かしてることでしょう、ね、だから美味しいものを食べたいっていう人もしてることだし、写真を撮りたいっていう人もあるし、あの本を読みたいっていう人もいろいろじゃないですか。で憲法を守るとか守らないかも一つだ。こう何かの行動をするときには目的があるんですよ、ね、で目的は現状承認じゃないわけですよ。現状のままでよくれば何もしないでいいんだから。だからその何かの行動をするっていうことは現状を変えるっていうことですよ。で小さく変えるか大きく変えるかはその場合によるけれども、だけど行動がその目的を要請するという点では同じですよ、共通ですよ。でそれをね、その目的を追求するときは手段が必要なんですね。で手段はあの夢の中で見たんじゃダメなんだな、実際に現実を変えることできないから。実際に現実を変えるための手段というのはもしあるとすれば、ね、その現実の中にあるわけ。だから別の例で言えば、その今の現在我々の環境、今ある現実はその手段を提供するんです。目的を決して提供しないね。目的はそれだけじゃなくて何か理想が別にあるから、つまり現状と矛盾するものがあるから目的になるわけ、ね、だからその点では誰についてでも同じだというふうに言えると思うんですが、そう、ね、学生さんとね、私みたいなってことだけども一定年齢以上のこの老人とはですね、そう今さっきお話ししたその日本は社会全体がその分かれ道に来てますから、どちらを取るかという時ね、その今私自身が主張しているのはその憲法を守ろうと言ってるんですが、まあ、非常に難しいですけどね。だけどそう言ってるんですけども、そういう目的を達成するためにはどういう手段があるかっていう話ですね。で誰がっていうことは知らない入ってくるわけ。何をしたらいいかっていうのは誰が何をするかという問題は大事だと思います。で誰がっていうのはこういうかその、この会議じゃないですよ、講演会なんていうのを憲法を守るか会社かっていうんでしますとね、ちょっとですね、どうしたらよかろうかっていう話になりますけどね。それで講演会をすると、そうするとそのお客さんってことはないけど、聞きに来てくださる方が大抵老人なんですよ、普通ね。それで老人はみんなヨボヨボとしてるとは限らないですよ。元気のいい老人も、比較的元気のいい老人が集まるわけなんですよ。で若い人たちは少ないですね。だから今日みたいに、まあ、大学だし若い方がたくさん来られてると非常に嬉しいんですがね、ただ嬉しいだけじゃなくて、その今までのところはですね、その憲法の話は老人が熱心で若い人はあんまり講演会に来ないし、講演会だけじゃ判断できませんが、大体あんまり活発じゃないですね。でそれはでは若い人にはその自分たちのね個人的なその試験の問題とかそのうまいものを食べたいとかって、そういうことだけでもってそれ以上先まで見えないのかっていうと、そんなことはないと思いますよ。というのは1968年に、まあ、象徴で68年前後ですから60年代の後半だけど、
まあ、68年の世帯のね、あの学生さんは非常に激しく反応したでしょ、大きな社会的問題について。でそのためにと彼らが取った手段に必ずしも私は賛成しない。それから彼らが言ったその目的のかなりの部分に私は賛成だけど、まあ、一部には賛成できないかもしれないけど、まあ、そういう感じですけどもね。だからとにかくその反応したわけですよ、強い関心があって、それでそれを行動で表したわけで、憲法が言ってるように憲法が合法化しているところの手段を駆使して、つまりデモをしたんですね、街頭に降りて。昨日までフランスではやってたね、高校生が。で日本では静かになったんだけど、60年代の後半、68年にはそれは非常に盛んになった。だから ある状況のもとでは日本の若い人たちが反応することは確かに現に見たばかりですからね。だからどうして今度は反応しないか、今度は反応してくれたらそれ公平のためですが、68年には老人は反応しなかったね。うちで昼寝でもないけど、だけどまあその テレビを見たり新聞を見たりしてたんでしょうけども、あんまり反応しなかったんですよ。だから68年はちょっとその図式的に言えば若者は怒ってた。そしてすると強い社会的な問題について反応しました。それは安保条約を中心としてだけじゃないけれど、それを中心としてね。それだけど老人は静かだった。で今度は老人は怒ってる人もいるし、その非常に熱心に反応してる方が多いんですが、学生さんは割に静かなんだね。でちょうどそのギャグとして、もしその68年の英雄は学生だったんでしょ、それがその今度の2006、5年ぐらい、6年現在 の憲法の改正の問題についてその学生さんが発言してくれれば、それはその合体すればね、老人と学生と一体化すれば、その多分憲法改正9条の廃止という計画は挫折すると思います、ね、だからまあ、先導するわけじゃないけどもね、だから私は、まあ、その状況を説明してるんで、客観的に説明してるんで、もしと言ってる。だからね、だからもしその学生運動が68年のエネルギーを回復すれば、それは無力だっていうね、もう何を言っても変わらないじゃないかと、その無力だってことないですよ。私はそう思わないんですね、全く。だからそこに動きがあれば、おそらくまあ最小限度先延ばしだな。変えたい人はもっとその計画は先に延ばす。今はとても手をつけないということになるだろうと思います。だから大いに、つまり日本国の運命は手中にあるというと大げさだけどね。だからそれとその学生さんは何もあれで、いや老人はその全て鍵を握っているというのは、非常にできることを全てやっているというわけじゃありません。だからまあ我々のすべきこともまだまだあると思うけども、だけどとにかく大きなのは多分老人だけの力ではね、日本社会は変わらないと思う、根本的にはね。だから根本的に変える力は学生さんだと思うんですね、今度は。